スクダホワイトスターズ。決勝4組目、スクダホワイトスターズ。スクダホワイトスターズは記録100回です。100回です。さあ、そして3組目、予選3組目は同点で3チーム、同点が全て1位が同数です。なので3チームお呼びします。3チームお呼びします。3組目、まずアクラサドルボーキングス。はい、5組目に行きましょう。そして梅井野球部、はい、決勝進出。はい、こっち来て。そしてもう1チーム、ポップ係長がいいですねと言いました。大池少年野球クラブ、そして8組目になりますね。8組目、北脇野球部、はい、決勝進出。そして今度予選の記録ナンバーワン、佐用ワープジュニア。一番ライト側です。佐用ワープジュニアさん。予選記録なんだやります。ちなみに予選トップ佐用ワープジュニア103回でございます。さあ、この9チームによる決勝戦になります。9チームによる決勝戦。ちなみに優勝したチームにはプロ野球選手会さんの方から豪華なプレゼントがございます。グローブ、これが何個ですか？10個プレゼントします。グローブ10個プレゼントです。1位のチームはグローブ10個プレゼント。代表選手はさあ、ちょっと時間が押しておりますので、決勝は練習なしです。決勝戦行きたいと思います。準備はいいですか？よーい、スタート。始まりました、決勝戦。さあ、どこのチームが全国大会を決めるのか。どこのチームが全国大会を決めるのか。バックアップを忘れずに、それがキャッチボールクラシックのコンビ。さすがに決勝戦、非常にレベルが高い。さあ、予選トップの佐用ワープジュニアはどうでしょう。堅実な、これは堅実だ。非常に堅実だ。さあ、1分経過。さあ、泣いても笑っても決勝戦です。一番関西でキャッチボールのうまいチームが決まります。関西ナンバーワンうまいチームです。さあ、どこだ。残り30秒。ちょっとのミスはカバーできる。みんながいるのカバーできる。さあ、まだいける。まだ大丈夫。相手の胸に投げるか。残り9秒。ラストスパート。さあ、いけ。その場で座っておいてください。ただいま集計します。さあ、ハイレベルな決勝集計出ました。まず3位のチームの発
表したいと思います。3位のチーム呼ばれたら出てきてくださいね。記録97回大宝西ファイヤーズ。はい、一列並んでください。監督が一番はしゃぎすぎ、監督が一番はしゃぎすぎ。さあ、そして第2位のチーム、記録103回佐賀ワークはい、こちらへ。そして栄えあるキャッチボールクラシック関西で一番キャッチボールの上手なチーム、記録105回佃ホワイトスターズ。はい、なんと佃ホワイトスターズの選手が泣いております。そんなに嬉しかったですね。おめでとうございます。はい、佃ホワイトスターズの選手の皆さん、こっち並んでください。こんなに喜んでくれるチームは初めてです。おめでとう。まっすぐ並びましょう。チャンピオンです。まっすぐ並ぼう、チャンピオン。はい、それではプロ野球選手会さんから商品の授与です。おめでとう。みんな歓喜を持っております。なんて素敵なんでしょう。キャッチボールクラシック初のこの大感激、おめでとう。優勝はごめんなさい、佃ホワイトスターズでした。おめでとうございます。前に帰ります。そして